本日第207回国会の開会式に臨み、全国民を代表する皆さんと一堂に会することは私の深く喜びとするところであります。ここに国会が国権の最高機関として当面する内外の諸問題に対処するにあたり、その使命を十分に果たし、国民の信託に応えることを切に希望します。